こんにちは、新藤けみこです。今日はちょっとマスクしてるんですけど、鼻の下にヘルペスができちゃって、それでちょっとお見苦しくてお見せできそうにないので、今日はマスクして、大きな声でですね撮影していきたいと思ってます。はい、最初結構 ずっと鼻の下ちょっと調子おかしかったんですけど、最初ボラギノールとかね、家にあるやつ塗りたくってたんですけど全然良くならなくて、はい、そろそろ病院行った方がいいかなとか思っております。はい、今日はですね、ちょっと前からやりたかった開封動画っていうか、はい、それをやりたいなと思ってまして、これでハンディ顕微鏡デラックスですね顕微鏡なんですよ。うん、なんだ、100倍から250倍までなんか見れるものらしくって、はい、ちょっと常々もうちょっと大きく見たいなとか思うものが あってですね、うん、まあ、病気の病斑の判定とか、うん、まあ、花粉とかですね、そういう細胞とか、うん、ミクロのものなんか、そういうの見たいなと思ってたんで、はい、ちょっと安かったんでこれネットでね買ってみました。うん、これをちょっと今日使ってみようかなと、はい、思って、はい、いるのでお付き合いください。はい。お。でんでででんでんでででででんでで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 、何が出るかな、何が出るかな。何が出るのかな。風が結構強いけど、ん？大丈夫かな。もう、ね、台風来てるんで、台風来るらしいんで、うん、うわ、なんか、お、やば。こんな感じですね。うん、黄色、黄色のやつ頼んだんですけど、ちょっとよくわかんないな。なんだ？これ落車モードと透過モードとこのバーをこう動かすことで切り替えできるんですって。うん、それで透過モードはこっから光を反射させて、下から光照らして上からこう見ることができるらしいです。で、落車モードはこうレバーをこうこっちもう閉まっちゃって、物に直接ドンってだって見ることができるそうです。うん、で、これなんだ、電池いるのかな。と、電池入ってんのかな、ちょっと見てみ、電池入ってない、ケチですね。そんなこともあろうかと電池持ってきたんですけど、炭酸電池、はい、この説明書とかも全然読まずにいろいろいじっちゃって壊すこと結構あるんですよねで、電池をこう入れて、 LED、UVLED ライトスイッチを押してライトを点、お、ついた、つきました、ついてます。お、なんか見える。ん、うん、なんか見えますね。うん、ちょっとこれ面白いな。ほんで付属でこれ玉ねぎの皮のプレパラートがあって、これ、うん、それちょっとね試しにちょっと見てみようかなって思うんですけど、うん、結構面白いですね。見えますね。ちょっとこれちょっとカメラここにくっつけられるんで、ちょっと一緒にぜひ見てみましょう。はい、これもともとついてたプレパラートのサンプルです。玉ねぎの皮らしいんですけど、今200倍かけるのカメラが2倍なんで400倍ですね。ちょっと焦点を合わせてみます。で、こんな感じで赤いところが核ですよね。細胞壁の中に核が入ってる感じ、うん、結構ちゃんと見えますよね。うん、うん、染まってますね。うん、面
面白い。これ椿の葉っぱの裏側なんですけど、口から見えるかなと思って今見てるんですよね。このプツプツしたのがそれかな。今100倍なんで200倍に切り替えてみます。なんか構造物っぽいですよね。倍率上げてみます。なんかちょっと構造物がちょっと唇っぽいセットのものがありますけど、多分これクチクラなんでしょうね。これ五葉松のこう、これあの葉っぱの裏にこう筋が入ってるやつあるんですけど、それを拡大したものですね。はい、200倍にしたもの。もうちょっと大きくなるかな。こういう構造なんですね。これ何なんでしょう。ちょっとよく調べてみないと分かんないんですけど、拡大してみるとこういう丸々っとした構造の集まりがこう裏の筋みたいですね。面白いな。細胞もこう綺麗に横に、並んでますね。これ何だと思いますか？クイズです。正解は、いいよ、今日は魚竜の葉っぱの一部でした。これはうちの猫のひげです。どうでもよかったんですけど、かわいいな。猫のこんなひげでもかわいいですね。これ意外と面白かったですね。あ、ちょっとあのもしあの見たいものがあったらですね、あのこれでまた撮って、あの動画撮ってみようと思うんで、リクエストあったらコメント欄にあのどしどしあの入れてください。今日はこれで終わります。